の時間。コップと TK ダクロブチのラップの時間です。こんばんは。11月1日日曜日、時刻は10時5分を回りました。この番組はシーウェーブ千住ハウス7階から11時5分頃まで放送します。番組へのコメントやゲストへの質問は cws@senjux.com こちらまで、またはユーストまでコメントをお待ちしております。はい、はい、お久しぶりです。 I'll be back でございます。はい、はい、約1年ぶりですね、はい、ここに座るのがもうめちゃくちゃ久しぶりで、はい、帰ってきたって感じですね、はい。アルバム制作をしていたという噂ですが、まあ、そういう感じでしたね、はいはいはい、引きこもっておりました、はい、やっと人里に帰ってこれました。ただいまです。1年ぶりですが、1年ぶり、はい、そんな1年ぶりっていう感じが全然しないっていうか、なんでですかね、うん、いざ始まってみたらめちゃくちゃ落ち着くっていう、落ち着く、はい、この場所、落ち着いてきました。この左側のポジションが画面では右側ですね。まあ楽しく、そうですね、はい、楽しくワイワイとまた、はい、今日も進めていきましょう。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ、はい、あれですかね。何でしょうか。早速、はいはい、向かうんですかね、あ次の、あ、はい、コーナー、はい、最初のコーナーに、はい、そうですね、ちょっと徐々にほぐれていくんで、はい、そうですね、はい、はい、最初のコーナーはナウナウナウでございます。パチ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 、来ましたね、ナウナウナウ。今日は MV を紹介させていただきたいと思います。はい、パブリックエネメイレインカーネイテッドフューチャリング QOLE ということで、はい、はい、今日はこちらの MV を見ていただきたいと思います、ね、はい、はい、先にこちらの詳細を言った方がよろしいでしょうか。はい、見てからにします、はい、見てからにしましょうか。はい、まずはご覧いただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、ではパブリックエネメイレインカーネイテッドフューチャリング QOLE お願いします。どうぞ。覚えてこれこれらがやりたいのは薬物ではなくて正真正銘のヒップホップ。鼻から吸い込んでまた突き込む、やりもこのビートのグループの中に引き込む。ブランブランブランガネチェノガネタルブランガルブネケルナルマブリガノイハスコールスポーツビークのワンインダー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 ワンキーボードジェシコ読んだホール松松今がまま言える空ばれ目にかなかなまねけねがすきみらば聞いたことない Yes Blue Soul Sick World Warrior Fresh でこんな状況はまさらに変えちまいな。何度でも唾かけられた血やがりな。何時のこと何時の彼と比べて君らのナイスアート謎と言われてるシスコ教で少年が渡られた言語でラップできる環境がやもう Needs a late enemy コリドのゴムがせかびがエラピーなぞるこの流れ逆までペラディ苦しみを抜き出せるがまれのテラディ Need a late anime コリドの10年間で50から目が出よう。たどるバカ痕跡怖くのヘラディ何もなかったわけではない。何もかも全てかディ今出発してデルシックヘデロー日本人の若い世代がどうするか言うの隣のどこを逃げ任せがだろう。逃げから抜けろ小物の子もいるかだろう。It's my day 今これらはどうや夜がなけばからヘネレイなクールよ。リファーベルスでやってるフルテどこへ行くか俺らがグナムギョルよ。Yes, yes, y'all, we're fucking back and we're far better than ever. Taste the 90s flavor, even fresher, yo, I betcha. Never heard a storyteller like this, Coley's the one and only. Baddest sumo rap, navigator, later alligator. On the fader for my players, and the skaters. Vindicator for all the rest of Xander, Chaco Caters. The creator made a rage, convey the message for the haters. And even for that fucking mayo, who hasn't decided yet to pay us. Whatever, set the rank and files, he's got what's all we've got. I hope no choice, I'll bring me to the evil plan to reconcile, you'll never. Care how I revolve or EB at a level greater.
containers and the alcohol, my fucked up liver. While I infiltrate my forecast, ask your words of wisdom. All the words are maximals and legends in this healthy system, man, amazing. Reasons in the rhythm, smooth and listen, they will listen. Destruction's how we need to start this fix. Wouldn't have a better had you bought it plain to stay. Cause we're the longer way to brush us now. And lot of punch a comma striking harder. Like a rapper last pop for comments. Wanna fall, fake your pilots, comments, comments on the browser firm. Yeah, mine not. Oh, suck, I'm a collector's area. Naga yada na shimba yaga te me a mess of as a suck. Echo me, echo me, echo the waka bina. No, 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 never naked. So, nana suck on the suck. If I can lead a battle to destruction, if I may, anime. I'ma let him know his clarity to dreadfully and endlessly to defeat. Like catastrophes, intensities, and unexpected sentence. And vengeance, horrendous in essence. Yeah, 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 yeah. Discriminate to the NAMAY. Kill LAMC, super compensated. Reincarnated. Think of our names of our alter egos representing souls incarcerated. Discriminate to the NAMAY. Kill LAMC, super compensated. Reincarnated. Think of our names of our alter egos representing souls incarcerated. Discriminate to the NAMAY. QLAMC, super compensated. Reincarnated. Legal by our names of our alter egos representing souls incarcerated. It goes from an A to the NAMAY. QLAMC, super compensated. Reincarnated. Legal by our names of our alter egos representing souls incarcerated. はい、ということで今日のナウナウナウはパブリックエネミーレインカーネイテッドフューチャリング QOLE ということで、はい、はい、制作の裏話が届いておりますので読ませていただきます。この曲についてあえて言うとすれば、アウトロに使われている声がデブラージだということです。デブラージの訃報はラップができなくなるほどのものでしたが、この曲のタイトル通り生まれ変わることをテーマにし、彼にとって変われるくらい生きている限りヒップホップをレペゼンしようという意思のもと ELOQ と制作しました。簡単に言うとデブラージさんの訃報の後に作られた曲ですということで、はい、いやなんかもう、はい、映像の世界観含め、はいはい、ボーっとくる、なんつうんですかね、はい、ボーっと画面からもパワーがくる映像でしたね、曲でしたね。引き込まれるような、はい、引き込まれるような、シンプルなんだけど見入っちゃうような、シンプルなんだけど、はい、あの色合いとかもすごいですし、はい、曲のなんかもう感覚とかも、はい、うんうん、これは問題作、いい意味で問題作なんじゃないかと、衝撃を与える曲なんじゃないかと、はい、勝手に思われます、はいはい、そしてこの裏話とともにまた、ね、はい、いろんな人に見ていただけたらと思います。そうですね、はいはい、ぜひぜひチェックをお願いします、はいはい、ということでこの後はゲスト紹介、ゲスト紹介、はい、入ってしまいますか、はいはい、ゲスト紹介になりますね、はいはい、本日のゲストを紹介させていただきたいと思います、はい、千葉県柏市にて結成されたミスタースマイル、オンジュ、ユーエン、ユーロード、ユキヒル、アスカからなる表現者集団ブラックスミスラボ所属。何度かのメンバー変更を経て現在の形になる、主に現場でのライブを中心に活動しているホワイトウッドさんです、はい、ということで、はい、今日は、MV からご覧いただいて、はい、ゲストの皆様にこちらに来ていただきたいと思います。こちらに、はい、はい、では早速 MV よろしいでしょうか、はい、はい、ホワイトウッドでホワイトデーお願いします。どうぞ。
目切りつけるジャッジメントで握りつけ勝ち目のね勝負だって過去に住んで形成逆転ってかなお覚えてかなクソだせ消滅レアで会う筋が止まらねえ過去つかした裏 JBS This Year 取り巻きもなからず喉高よく言われんだよ飯食いてんだろ自分が食えてねえのにほらこはから金ばーのからって飯食うということならその誘い分けるのだ邪魔の毛俺らの意思を歌うのみ You know me, why うしあとさも雑魚がどう雑魚がどうもカゴつかないよ媚び売る奴らは嫌いだけど媚び売られんのは好きなんだろ物分かり悪くてさ先輩戦因数な神々本当嫌になるぜお山の大将を見事調子とその尺子定規をボキッとへし折りたいその花もついでにあんたらが興味ないラップで襲撃堪忍袋解禁しそうステージ上でファイティングポーズ世間じゃ常識そうなの貸して見せてくれその教科書板バサミいら新しいここで埋もれちゃ先の扉は開かない理不尽乗り切っていくジプシー凝り固い頭にはチチンプイプイ呆れちまうぜ大人げのなさそろそろ次行くわジェラお返しじゃねえぜこいつは仕返し甘党黙らず white ウシャ歓声込めた俺らの作品ご賞味あれお残しは現金60ベスティコンボカングリーのエッセンスウェットウェットフロムイニシャルデビュー優劣を決めるジャッジメンテイ白黒つけるぜホワイトデイお返しの線こいつは仕返し覚えてなくてもいずれ見返りクーク目を背けるな仕掛けに臭いものにベッカメン嫌いし蓋しないいつかのついた嘘リュックに詰め込み繰り出す本お互いねえだろ失うもん今日から All Day 3-1-4 返す別なら具現化できぬが舐めたやつさす刃になる水天やわな変化球ビターな文句だフルスイングで場外フォーマーもう大丈夫だ来年に向けて進んでのプレゼント増えせの笛でもまっ転がすラップ両耳の掃除は怠るなファクウェブ&ヘイ渦巻くワンマス着眼点狂わせんで踊るにはスペスキル手のひらのウェイ価値観の杖の息抜けてなら聞き The best MS ことなく召し上がるフェイマスファーラッピング耳で開けろゲロンザマイクフォンショールはあんたの言葉さこの上ルーズセオ可能性不幸の上下決めつけ割れて時フレスとゲテメルモーメ飲み込め言葉は切捨てて出せと言ってバスケプロップスに加える火に油注いだようなことなんで今となっちゃ気はしねえもうファイヤー Made in Japanese チックを隠しホワイトデイトゥビオワネトゥビお返しじゃねえぜこいつは仕返し甘党黙らずワイウシェ歓声込めた俺らの作品ご賞味あれお残しは現金60ベースにコンボカングリーのエッセンスをウェットウェットフロムイニシャルデビュー優劣を決めるジャッジメンテイ白黒つけるぜホワイトデイ2000トンで14から10が We are white Mr. Smile Orange UN Euro Yamasi DJ Yuki Hair BlacksmithLove まだギリいってお疲れっすお疲れっすお疲れっすだけで何もできないんだよ糖分ですよこれ全部お前も強い根っこを持て砂糖食べろお返しじゃねえぜこいつは仕返し甘党黙らず white shit 歓声込めた俺らの作品ご賞味あれお残しは現金60ベースにコンボカングリーのエッセンスをウェットウェットフロムイニシャルデビュー優劣を決めるジャッジメンテイ白黒つけるぜホワイトデイ、yeah.はい、はい、ご覧いただきましたのは、ホワイトウッドでホワイトデイということで、はい、本日のゲストはホワイトウッドさんです。どうぞ。パチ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 、お邪魔します。お願いします。
ということで、はい、ホワイトウッドの皆様です。ウェルカムトゥーラップの時間、はい、どうもお願いします。イエイイエイイエイ。緊張する今見ていただいたのがホワイトウッドのホワイトデーということで、はいはいですね。じゃあもう早速バコバコホワイトデーホワイトウッドについて掘り下げていけますか。はいはい、はい、ということでそうですね。じゃあまず、はい、メンバー紹介の方を、はいはい、じゃあメンバーをリーダーから。リーダー、はい、あ、はい、一応あのホワイトウッドのリーダーやらせて、はい、あ、テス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 今日本日はお日柄もよく、お日柄もよく、はい、あ、ホワイトウッドの、まあ、一応リーダーっていうところをやらせてもらってます。ミスタースマイルと言います。イエーイ。MC 担当のオンジュと申します。どうぞよろしくお願いします。MC の、ユーロードです。お願いします。いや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 。MC のユウエンです。よろしくお願いします。わわわわわわわ。DJ のユキヒルです。よろしくお願いします。チケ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 。ということで、はい、総勢5名の、はい、メンバーが、はい、じゃあまずどういった経緯で5人人が集まるっていうのはなかなかないと思うんですけど、どういった経緯で5人集まったんですかね。まあ、まあ、正確に言うと、あ、まあ、正確に言うともうちょいいるんですけど、はいはいはい、もともと自分が一人暮らし始めて、まあ、同じ柏なんですけど、はいはいはい、地元柏で一人暮らし始めたのも柏なんですけど、はい、その時にまあ、ラップも始めてて、でその時に行った地元のクラブでやってた MC バトルのイベントで、あの1回戦負け仲間同士で、いや負けちゃいましたねみたいな話してたのが文樹くんで、で蓋を開けたらまさかの隣のアパートに住んでた。おお、ところがびっくり情報知ってるけど、びっくり情報知ってるけど、いわゆるジュネパレスってやつですね。もう各地にあるジュネパレスあるそれで付き合いの長さがもうボロボロ出てきます。そうですね。それが約何年前ぐらいの出来事なんですかね。僕が本当に柏越してきたばっかなんで、はい、だいたい7年半とか前です、ね、7年半はあはあはあ。それがまあきっかけとなり、そうですね、そこからからのその次に、まあいろいろありけりで、まあ入ったり出たりが結構あって、 で、ね、はい、でまあそんな中で、こう今や固定メンバーとなる、はい、はい、あの松尾のファイターのゆうえんくんがね、やめてください自分が、はい、イカスミというイベントをやっていたんですけど、ラズルーチっていう、ラズルーチ、はい、南柏の箱でそこで出てもらってて、話の食い違いで、まあ、メンバーになることになりました。話の食い違いもうちょっと気になるところで話の食い違いがあり、はい、以上です。で、まあ、その後に、まあ、その地元のイベント出た時に俺らの後に知らない名前が載ってたんですけど、タイムテーブル、イベントのタイムテーブル、イベントのタイムテーブル、すいません、ちょっと飲みすぎてるのかなラフに飲んでました、はい、すいません。まあそれで、あ、誰だろうねこの人たちね、はい、みたいな、マディブリゲードっていう、そう、うん、初めて聞くなんて。そしたら、まあ、この子が入ってて、あ、もう現場がじゃあ最初勝ち合わせてという感じで、うん、そうそう、で、まあもともとサイファーとかで知り合いだったんで、うん、お前らかいっつってお前らかいと、はい、事前に送られてきたタイムテーブル で、はい、で久々にライブ見たらめっちゃかっこよくて、うん、二人ともかっこよかったんですけど、うん、でまあやっぱあれだね、やっぱ下からもグイグイ来るねみたいな話してて、でまあそんなある日に自分がベロベロで、まあ、この子もベロベロだった時になんかの話を流れで、じゃあ勇気ちゃいなよって感じで引き抜きがあったわけですよ。そこで引き抜きがおっと勇気ちゃいなよで集まって、そうですね、それでなんか、まあ、気づいたら入ってたみたいな、そんな戦いきさつがあり、はい、ここに今至るということで
はあはあ、でちょっとその話にも出てきたんですけど、柏がやっぱり地元で、それでですね、今そのおっと一人異様な空気を放ってるすごい人、はい、相方だから飛ばされたのかなと思って、いや、これは振りかと思いました、ね、はい、そう、もちろんですよ、ちょっともうちょっとヘビ突っ込んでもらえたら、そう、なんていうか、ええ、まあ、それでまあ、いろいろありけりで去年の2月に、はい、まあ、渋谷のザ・ゲームっていうイベントじゃないクラブではいはい、はい、やってる A プラス東京シットっていうイベントが、はいはい、ライブのバトルのイベントなんですけど、はい、まあ、それで、まあ、ちょっと優勝させていただいたんですけど、その優勝商品として入ってもらったのがここにいる DJ ユキヒロです、ね、申し遅れました、優勝商品の DJ ユキヒロです。そのすごい、もうこのプロフィールだけ聞くともう引き抜きやら優勝商品やら、もうすごい、でも付き合いがやっぱ長かったんで、まさか一緒に同じクルーでやれるとは思ってなかったです、うん、あ、うん、ありがたいです。そんなもんすごい、ものすごい、そうですね、掘り下げどころ満載な、はい、結成秘話をいただいたということで、そうですね、で、まあ、話を戻すと、さっきの地元のその柏ということのキーワードが出てきたんですが、柏が主な活動拠点ということで、もう一応、レギュラーイベントは1個ありますね、ただ、うん、今の柏はちょっとクラブがない状態なので。うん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 、でまあ、やっぱりね、はい、イベントもちょっと少ないっていうか、はい、うん、ホームって言ったらやっぱ柏ですけど、うん、今、まあ、実際、うん、ライブ活動を行ってるのはやっぱり都内がメインですね。柏から都内へ出て、うん、で、はい、まあ、拠点はと柏からサンダーバードのようにボーンと、そうですね、常磐線で、常磐線山手線 DK さんっぽい、はい、すいません、司会が出てしまった、うまく地元のシーン のスピーカーみたいな感じで、なんか他の人たち、うんうん、千葉以外の人たちにも、はいはい、まあ、千葉にはこんなんがいるんですよみたいなのが、まあ、見せられたらいいなとは思ってます。ほうほうほう、さすがリーダー、いいことやいい感じのコミュニケーションが行われておりますね。そこにグループなりを感じます。で、まあ、初めて見る人からもうホワイトウッドファンですよって人まで今いると思うんですけど、結構自分的な印象ではバトルに出たりしてるなという印象があったりするんですけど、そこら辺はどんな感じなんですかね。誰特に出たいとか、まあ、絶対出ようぜみたいな感じじゃないですけど、うん、まあ、出たい時に出てっていう感じなスタイルですかね、うん、まあ、出たい時に出て、最近の直近のバトルは出たい時に出てってその気分が乗ったら出たい時に出るみたいな。そうです、最近だとその気分が乗ったのは、と、まあ、その UMB の千葉予選とかはもう全員で、うん、あれで、うん、はい、優勝させていただきました。おめでとうございます。千葉チャンピオン。チャンピオン。そうですよ。チャンピオンが三大会連続優勝ですからね。三大会連続優勝。そうです、他のイベントとか、はい、UMB が終わった後の大会と、あと昨日あったプライド MC バトルってやつも優勝して、じゃあもう優勝ほやほやで今日。そうですね。おめでとうございます。まあ、だからもう千葉の大会を総なめしてるわけです。すごい。荒らしまくってますね、荒らしまくってますね。でもまあそのバトルでバー荒らしてきてっていうのは、あの MC のユーロード以外にも結構荒らしたりとか。いや荒らしてるんですよ。荒らし。これ何をつけてるんですかねっていうコメントが届いてたりするんで気になってる方いらっしゃる。あれミカフィさんですよね。あれ違った、誰かにつけてって言われてつけたハロウィンです。これで来たわけだね。ニューヨークはまだ31ですもんね。まあ、ニューヨーク発祥ってことでそこにちなんで俺はハロウィンなのかなって勝手に できる男や。まあ、そういうことだったんですね。はい。ということで、そうですね。そのリーダーも僕は結構バトルで見たっていう印象があるんですけど、結構なんかツイッターでも事前につぶやいてましたけど、そのイメージ実はみたいなことがあるんですけど、言ってました、ね、どうなんですかねそこは。いや、まあ、まあちょっとなんかそういうバトルの時みたいなのでは普段ないので、はいはいはい。普
普通の人として扱ってもらえる今日ゲストトークですもんね、もうもちろん、まあ、そんなバトルの印象とは違うっていう一面がラジオで見つつ、あとはもう楽曲とかでも見せつつという感じだと思うんですけど、主ななんていうんですかね、現場だったりとかでこうホワイトとかライブするっていう時のスタンスとかってどんな感じなんですか？ライブする時のスタンス、楽しくやりたいですね。それはね、まずそれ、はい、だからやっぱり、まあ、やっぱ楽しくなきゃいいもんできないかなっていう、好きなことやってんだしっていうのがあるっすね。4MC だからこそマイクリレーとかもすごい、やっぱそこ超羨ましいですよねすごいいいなって思うことがあるんですけど、でそのやっぱ楽曲すごい活発に活動してるイメージがね、たくさんあるとは思うんですけど、そういった話し合いとかもどんな感じで行われるんですか？ライブこう次どこのライブがあると、どの曲やるかみたいな、そういうのはやっぱ全員で話し合うわけじゃないですか。どういった感じの話し合いとか、まあ、イベントとかによって、うん、まあ、当日みんなで集まったタイミングで、うん、あれやりたいねみたいな、うん、こここうしたらいいねみたいな、うん、みんな予定すげえ入ってるんで、はい、あのソロでもやってたり、はい、別のユニット、まあ、ユーロドくんがさっき言ってたマディブリゲートもあるし、はい、でまあ、予定合わないことが、あの予定合わないのが普通みたいな感じになっちゃってて、うん、だから、うん、あの本当に合わせられるときにスタジオ練習で、あのあらかたの、あのどういう配置だとか、ラップするときはこう前に出るとか、そういうのは、まあ、あらかじめ決めてるんですけど、あとはその場その場で、うん、あのうまく、うんうん、このイベントだったらこの曲じゃないみたいな感じの話し合いとかをして、うまくやっ て、じゃあ結構はあ、じゃあもうが集まったりしてこう面白くこれをやろうとフィーリングで会ったときにやってるわけですね。5人っていいな本当でもやっぱゆきひろさんが入ってからやっぱライブの幅がグーンと広がって、ね、うん、やっぱりそのありがとうございます、幅が広がる、どういたしまして、完全に踊らされてますね僕ら、うん、まあでも僕入ったのはあの一番最後、本当1年前ぐらいなんで、あのそれまで逆に客側として見てたんですけど、すげえ面白いマイクリレーしてるなって感想として思ってて、うん、で自分がその後ろでやるんならこうだろうなとか簡単に考えてたものを今実現しちゃったっていう、すごい一等賞、だからあのやりある程度やりたいようにやらせてもらうんで、こちらこそよろしくお願いします。愛にあふれた。ここでちょっと、まあ前の3人にフォーカスが当たったんで、後ろの2人にもちょっといろいろとお話を聞いてみましょうか。はい、はい、マイクを持ってる MC ゆうえん、はい、どうもゆうえんって言います。オスに猿って書いてゆうえんって言います。よろしくお願いしますラップやってます、ね、で隣に優勝商品はい、商品のゆきひろでございますで、あの勝手な偏見なんですけど、この3人の構成っていうのはやっぱそのリーダーはもちろんここなんですけど、なんかこうあったりするんですか？今日の配置ですか？今日の配置ですか？あ、それはあの番組の進行上のあ、ごめんなさい裏事情から言っちゃうそれI'll be back でそっちから言っちゃうのダメでしょ。ブランクがちょっとそうっすねでスムーズなの、はい、まあ、コロッと話変えていいですか？そしたら、はい、コロッと話変えるんですけど、その要は4人で曲を作るわけじゃないですか、はい、でまあ、曲の構成とか それぞれ話し合いがあると思うんですけど、まあ、正直な話もうそのいい意味で仲間でありこうお互い切磋琢磨できる関係だと思うんですけど、やっぱこう調和を目指して書くのか、こうバチバチにやりたいのか、みんなで楽しくやりたいのかみたいな、曲によりきりだと思うんですけど、どういった空気感とかが多いんですかね？まあ、基本的に決められたなんかそういうこういうのやろうってやつに関しては結構全員自由にやって合わせて、でまあそこで、あ、いい感じだねってなったらもうそれでみたいな感じな、まあ、だからライブと近しいものあるよね、まあ、楽しんだもん勝ちというか、うん、それでいいのできればいいかなみたいな。でそのテーマとかっていうのはもうだって3人集まれば文字の知恵って、5人集まったら何なんだそれはというぐらいの。でも一回そのメンバーがゆうえんくん入りたての頃に、うん、まあじゃあ3人来たし、その最初2人で
あのホワイトウッドでの初ライブってその話の食い違いでバタバタしてって感じだったんですけど、うんうん、その後にゆえんくんが入ってじゃあ3人でちょっとじっくり時間かけて作ろうかみたいな話になって頑張ってみんなの意見を取り入れて作ったら本当にすごいなんかちょっと、うん、しょうどうしよっかこれみたいなのができちゃって、もともとアルバムに入れるっていう体で一応練り練って作ってたんですけど、うーんトラックめっちゃかっこいいのに、そうですね、なんかそうリックすら思い出せだからもう本当に勢いで書いちゃった方がね、まあそうですね、気にしよかったっす。なんかあれとかあるんですか、よくニューヨークとかのマイクリレーの秘話でいや自我がやばいやばいすけったから俺は帰って書き直してきたんだみたいなくだりあるんですか。そういうなんかみんなでこう書いていざレックの日になってやべえミスタースマイル今日やばいの蹴ってんな俺ちょっと書き直してくるわとかそういうのはあったりするんですか。隠れてやりますね。間違いない、それは間違いない本当に。その誰がやばかったからとか言わないけどもあちょっとまだ完成してないですね本当は完成してんのにで速攻帰ってもうマジ書き直してみたいな、そういう多分超あるっすね。水面下めっちゃ超言わないっすけど超あるっすね。水面下の切磋琢磨感がありつつっていう感じなんですね。はいはあ、はあはあ、そんないいな5人でごめんなさいね。そんなら TK さんも入りますよ。いやちょっとそうだね、まあ、それは後に話、まあそうだね、まだ準備できてないから事務所通してくれって、ね、まさかそんなプロセスで曲を作りライブをしてでその決勝が、はい、11月の、はい、いやあテステステス、11月の、11日ポッキーの日にポッキーの日、はい、まあファーストフルアルバムっていうんですかね、はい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 、ザ・ダブダブっていうんですけど、えもう一度ですか、ザ・ダブダブっていうんですけどダブダブ、それはやっぱりそういうのって表記を見て楽しむもんだと思うんで、はい、あんまり読むのは野暮なんですよ多分今そういうリーダーがそういうなら、まあ、あんま首突っ込みすぎるとそういうことですね、ドンに怒られるんでちょっと察し、はい、てください。そのニューアルバムから今日実は初公開の1曲を本邦初公開、はい、はいはい、まあ、近いうちはいはいはい、PV 上がる予定にはなってるんですけど、はい、まあ、今回はラップの時間さんに、出演させていただけるということで、はい、撮ってきました。おーエクスクルーシブアルバムの2曲目に入っている曲ということで、あ、じゃあ、はい、もうこれが公で流れるの初めてと、そうですね、うん、曲紹介をお願いしましょうか。曲紹介を、はい、おじゃあですね、ホワイトウッドで、はい、ビートは DJ アガさん、アガさん、アストロレコーズ、アストロレコーズからアガさんで、マイライフです。マイライフ、じゃあいきますか。外まで苦になれるそんな気がして気まじめにマシメすぐそこのジャッジメン遠じゃねえ景色きつく握ってワッシャーハッ土下を起きねえ向き目ないこと上辺くれた格好はフォーナイトウォーキャー嫌になる巨人世界に訪問インパンシーはナイスプレイがうんぜディズニーポンカーウィスイマー The 24 決めにひょ言いながら20乗り込む極望満たしても賢者にはなれない終わらない旅に足かけた少年高校その先の高校と求む残すところへ向かった一つのチョイスフィール頼りたくり寄せる喫茶髪の上走るペンで増やせゲームパンデモニークソタレライフ特徴人物反面教師のびに焼き付く冷たい目売れないミュージック承知の通り Why the night チャカフォールトゥオー闇夜に輝く三つ目の目接点絶景40秒 WHIT WWOD
属性ごとバカだな。朝からダウンでベタ叩き止めと茶化しがうえまだねみんなしかバネが磨かねえ橋が種じゃ自我がねえなマジで足にゃスニーカーじゃなくてて新入りアンツ靴にパカノスフェスのデュークオーボスの時間が過ぎちまうラバドアかけ離れた生活思い出すわボーバカボーバカボーラカ千葉テレビシーや街が得意さどうするボーアカトさまようまた地下世間し新茶橋が得意だボスウストリートじゃなきゃけねらしいよこっちもこっちでめんどくせえのなんでも言い過ごせてくれって言ってたすればからなもかわちゃねえファクサーバイブするため秘密な渡り精神削り汗水を垂らし暮らし保つコンテナ掴みたいものがあるんだ魂を揺らしてくれるスピーカー止めるなこの先のフリーダム癖になったゴッパチの静か記憶に焼き付けるビッグバンこの瞬間のためにつけた助走この瞬間のための苦悩をジャック目の前広がる滑走路高く飛ばす決めたるショット才能目録はなかなか出ない現実と理想未だに縮まらない導き出す黄金長方形ゴールはない飽くなき挑戦マンデモニークソダレライフ登場人物反面教師伸びに焼き付く冷たい目売れないミュージック承知の通りファイテナイチャカフォートゥーオー闇夜に輝く三つ目の目接点絶景44WHITWWOD 飛ぶネズミみたく生きてくか薄汚ね歌手の睡蓮かまた奴らが動かす水面か三番目のフィンガープリセン代もなく変わらず東京各地でチバチバ繋げる緑の電車帰宅ラッシュで都心に向かい通勤ラッシュに背にスープセン白い目毎度のご苦労さんそちらの畑で何が引か魅力がねったら嘘にはなるが隣の芝生は隣の芝生ファイライフ不動式クソッタレスティロ誇りかぶったミドルフィンガーの大便車薄汚れ札でケツ疲れゆえにくだらん日常 Yes, who's back? マンデモニークソッタレライフ登場人物反面教師伸びに焼き付く冷たい目売れないミュージック承知の通りファイデンナイチャカフォートゥーオー闇夜に輝く三つ目の目接点絶景44WHITWWODYeah, クソみたいなマイライフ自利品の大センスカス出た目はランドルセおかげさんでも悪魔の数値同じ穴見失いが決まりのルーティーンブラックスミスラブを尖れた白い黄金の木アンドアガガアンダーザアブラサス切れ端実証見て見ぬふりなら今のうちはいはい、ご覧いただきましたのは、はい、アルバムからマイライフということでマイライフ、はい、もうちょっとヘッドバンガーの曲とかライブでもうこんなみんな首振ってそうなイメージがPV もこれは楽しみですね近日公開ということでありがとうございます、はい、お願いします。あ、どういたしましてということで、まあ、その近日公開 PV、まあ、先ほど PV 流れる前に PV で曲流れる前に行ったポッキーの日に発売ということで、はい、うん、タイトルがあ、ごめんなさい、ザ・ダブダブ、ザ・ダブダブで、意地悪だな。じゃあこのあの狂気で楽しんでください、はい、目で楽しんでください、もうダブルダブルです、ダブルダブルなんでチェックしてください。じゃあそのアルバムについてまたずこずこと掘り下げていきましょう、はいはい、これはあの制作においてこれは面白かったみたいなエピソードはえ
スパッと出てこない。スパッと出てこない。いやでもいろいろあったよでも。そういろいろありすぎてやっぱり本当20曲も入ってるんですよ。20曲入り。はい、おお豪華。本当にいろいろありすぎて、うん、でもそうパッとは出てこないっすね。そうですね。なんか一回スタジオ行くたんびに1日で2、3曲撮ってとかやってたでしょ。やってたっすね。はいはいはい。結構タフな撮り方してたと思うんですよ。はい、そうですね。1日2、3曲。と思いきやみんなでボンバーマンをやったりとかそういう時もあってそっからまあ曲が生まれたりとか、はい、まあちょっとアルバムをお楽しみにしてもらいたいですね。アルバムに挟まれた感じですね、はいはい、ここのちょっと駆け引きがそこ面白かったぜひそこちょっとチェックしてほしいですね。ちょっともうそれボンバーマンみたいな曲を2人でやってるみたいな感じなんですかね。まあまあそこは今日はありますね。そうですね。そこはちょっと、はい、すいません、はい。やっぱその4人で制作っていうことでさっきまあテーマとかも聞いたと思うんですけど、まあさっきの通り延長線上でみたいな感じで集まっていったのか、いやこのダブダブはこういうアルバムにするぞみたいな感じで行ったのかっていうのはどういう感じだったんですか。完全に延長線上だね。うん、そうだね、うん、タイミングっすね。やっぱいいビートが集まってきたりとか、うん、ビートは今アストレコーズのアガさんの他にはどんな方が音鳴らしたりしてるんですかね。そうですね、小エンマさんとか最近だとガッティさんと一緒に、僕の地元の先輩です。茨城から、はい、とスタッツくんとかの KMC、はい、スタッツビーツ結構、はい、あとやっぱ TK さん、ゆきいるさんたちと一緒に切磋琢磨やってたネックさん、ダウンタウンで一緒にやってたネックさんが間違いない、本当にマジかっこいいっすね。ネックビーツ、はい、ネックビーツとかあとはもうでも20曲なんですごい何人もそう豪華絢爛、みんなが一度マドモアゼルですね。本当にもういや本当面白いと思うんですよね。なんかいろんな色があったりとかして、一番ここは推したいみたいな、このアルバム聴く人にはこれ絶対チェック、こういう観点で聴けやみたいなあとか特にあったりとかなかったりとか、どう思う。なんだろう、そのやっぱりこういう時って全員ラップしてる曲を押すのがやっぱ筋なのかな大丈夫かリーダー、まあ、いろんな、まあ、その思うところありだったらもういろいろもう、まあはい、まあ、だからアルバム全体通しての面白み的なことですよね、うん、面白み的な。俺個人的には前去年一昨年に MV 出したナイトウォーカーっていう曲のパート2を作ろうっていう話に、アルバムで作ろうって話になって、やっぱそれが個人的に結構まあ、気に入ってた曲なんで、それのパート2を作ろうって、まあ、俺が言い出したんですけど、でみんなが、うん、じゃあやろっかみたいな感じで、まあ、そのモチベーションが、まあ、やっぱりじゃあとりあえずアルバム作ろうぜみたいなモチベーションになったのはあるんで、やっぱり あるっすね、うん、あとまあ個人的にバースが自信ある曲っていういやっぱりいいなとこは間違いないですね。で期間とかって制作期間とかってのはどのくらいだったんですか。2年になるの。スタジオ買い始めてよ多分。ああそっかそっか。1年ちょっとぐらいじゃないですか。1年ちょっと。おお。ってことはちょうど去年の今頃に作ろうみたいな。うん、まあそんな感じですね多分ね、うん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 、11月11日発売、はい、ブラックスミスラボさんから。ブラックスミスラボさんとは、はい、俺の聞き方も良くないかもしれない、ね、やっぱそうだよね、リーダーが言うあれだからね、うん、まあレーベル的なやつです。おお、そうなんだ。的なね。的な。グループであり、レーベルであり。はい、やっぱりなんていうんですかね、気兼ねなく話せる仲間で、とりあえずやりたかったんで、でもそれもやっぱりホワイトウッドが今までやってきたのも、やっぱ気兼ねなくみんなで楽しくやりたいねみたいな、やっぱそういう流れなんで、だから、その、まあ、やっぱり CD 出すにあたって、まあ、そういうの、やっぱなんか必要かなって、なんか、まあ、レーベルっていうほどでもなくても、うん、やっぱりそうこっから出しますせみたいな、ああいうのがまあやっぱ欲しかったんですよ、うんうんうん、で、まあ、やっぱりそれでもやっぱりそのこの人にお願いしたら間違いねえぜとかって言って、後々あちょっとすいませんとかってなっちゃうよりも、やっぱりみんなで気兼ねなくできるメンバーをとりあえずみんなでやりたかった、うんうんうん、まあ、だからさっきの音源とライブの話も通ずるっすよね。楽しくやりたいというか、やっぱり自分たちが楽しんでやるのがやっぱ一番いいかなんです、ね、
もう今日の雰囲気もそういう感じるし、多分もうここまで自然に出てたら、まあアルバムには絶対パッケージングされてるだろうなっちゅう、そう思ってる次第でございます。間違いないです間違いないです。そうです、思ってる次第でございますって言いつつ、やっぱ楽しいってのはあるけど、さっきの曲に結構ハードコアな一面も見たというか、もうわーっていう現場でも本当にもう4人があれやってたらもうすごいことになるんだろうなみたいな、まあ楽しいがゆえの、まあそれをちょっと防いでくるしがらみみたいのはやっぱり共通に持ってたりするもんだったりするんで、割とそこに対しては結構直結にリリックがみんな進んだりするんじゃないかなっていうのもあると思うんですね。楽しさもあり、ハードな一面もあり、いろんなそのボンバーマンもありと、いろんな要素がめちゃくちゃ入ってるっていうことなんですね。20曲入ってるんで、ね、20曲自分、そうですね、自分としては全体としてはなんかその結構いろんな色があって、はい、20曲もあるんで、そのなんか流れというか雰囲気、そう雰囲気の違い、結構もう前半と後半じゃガラッともう変わったりとかしてて、そこへのなんかそのいきさつみたいのがすごい面白いかなって聞いてる、うん、そのプロセスを結構みんなで話し合って、これその曲はできた時に並べ方とかそういうのは、これはこういう展開でいこうよとか、でも主な流れの展開っていうのはやっぱ曲できてから考えてましたね、うんうん、そうですね、はい、だからまあとりあえず作ろうみたいな、あのなんかそのデモを作ってた時にあんまり深く考えすぎるとダメだってことに、うん、俺らそういうタイプじゃないわっていうことになって、うん、そうなんだよね本当に、あの誰か思いついたら誰か書いて、うん、そいつが正義だみたいな、うんうん、そう最初に書いたやつがジャスティスってね、そう俺らは言ってたよ、そういうルールがあって書いたやつがジャスティス、うん、本当に仲間内の楽しい空気から自然に抽出されてった人たちが集まって一枚のアルバムとなってポッキーの日にポーンと出るっていう感じなんですね。これ楽しみでしょうがないですね。まあ、やっぱりなんかこう聞いてると、あのやっぱホワイトウッド、あとなんかそのひねくれた言い方とか悪い、うん、まあ、悪口みたいなのが、まあ、なんかイメージする人やっぱいるんですか。まあそういうイメージもまあそうだね、それ主に君だね。どちらかといったら自分ら被害者だね。風評被害です。風評被害、まあリーダーですからね。でもそれは看板であったりしますね。でもまあやっぱりそのまあ俺ら楽しくやりたいだけなんですよ、うん、やっぱ楽しいことやって、でやっぱり生かしたやつら見たら、あの一緒にやりてえなとかって思ったりするじゃないですか、うんうんうん、やっぱりそれ俺らはそうやって楽しくやっていきたいんですけど、うん、やっぱりそうもいかないことも結構あるんですよね。そうだね、世の中シンプルにいかないもんね、そこはね。まあ、はい、やっぱりいろいろあったんで、うん、だからあの他のメンバーは分かんないですけど、あの自分としては、まあ、俺 の, あの悪口は正当防衛みたいなもんだと思ってるんで、うん、そこのところはあんまり悪く思わないでくださいねってことで、いやだから本当アルバム聞いてくれたら分かるです。そう、本当にこの空気感。そうですね、もうアルバムを聴けば、いやめっちゃ愉快なんで本当に、うん、超愉快ですマジ。じゃあもうあのおもちゃ箱的な感じ。いや本当そうです、本当に曲も詰まってる。本当そうなんですよ、うん、あの開けてびっくりだと思うので、うん、ぜひお願いします。お願いします。ぜひ佐久間ドロップ なんかある。いいよ。なんかある。チャンピオン。いや年末、はい、頑張ります。はい、出血に、はい、全然話の流れと全然ちげえし、すごいな。全然会話まあその年末の現場も含め、現場っていうことでもやっぱそのアルバムを作ったりとかしたら、さっきも俺が言ったんだけど、クラブでこうみんなヘッドバンガー曲みたいなイメージがあるって言ったんですけど、そういったリリースに関してなんかリリースするパーティーとかそういうのあったりするんですかね。なんか告知とかあったら、まあ、11月の、はい、22日、E22 の日で、すいませんでした。いい夫婦とかじゃないですか。それだ。いい夫婦の日が粗相でした、ね、本当に粗相でした。いい夫婦の日で、いい夫婦の日、日曜日です。日曜日イベント、イベント、若い子に優しい渋谷アンダーバー、渋谷アンダーバーで11月22日。なんかフライヤーの映像とかあったりするんですかね。今上げてます。この11月22日リリースパーティー、現場で体感してくれということで、よろしくお願いします。はい、それの皮切りにみたいな、なんかいろんなライブしたりとか、他の告知とかあったりとかはするんですか。そうですね、あのドカッポで、うん、
毎月第4金曜日の夜、渋谷のファミリーで、ホワイトウッドがレギュラーで出させてもらってるんで、はい、今年でもう15周年迎えてるすごい老舗イベントですね。これ言っていいですか、ちょっと僕が個人的に超上がったちょっとドラマがあるんですよ。いっちゃえよ。どうぞ。僕ら柏でガッツリやってるじゃないですか。で、柏の本当僕らがリスペクトしてる先輩たち、カルテラビスタさん、コバゴセンさん、キャスパエさん、しかり、まあその人たちが、まあカルさんとコバさんが昔組んでたそのザクシステムっていうクルーが、実はドカッポレの初期のレギュラーだったんですよ。ほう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 。で、それから10年の間が空いて僕ら、柏の僕らが、ホワイトウッドがレギュラーになったっていうのが、すごい感慨深くて。うん、間違いない。それは、もう、なんつうか、今はさっき楽しいって話をしてたけど、あの、メンバーの恩塾君が顔を真っ赤にして熱く話してるのを見て、多分、酔っ払ってるわけじゃないです、これは。4月11日のアルバムは楽しいだけじゃないぞと。いや、絶対酔っ払ってるでしょ。酔っ払ってない。全然酔っ払ってるでしょ。ソウルフルなイメージもあるんじゃないかと思わせるような。全然酔っ払ってしょ。カルデラビスタ言えなかったし。ちょっと噛んでたっしょ。噛んでたっすよね、ちょっとだって。もう噛んでたかもしれないですね。それはアーカイブで、アーカイブで確かめてください。そうですね。はい。アーカイブでじゃあ。という、まあ、ドカッポレはじめ、もうリリースパーティーはじめ現場で、この、もうほんわかした熱い楽しい空気感を感じてもらいたいなということで、はい、ぜひぜひリリースパーティー遊びに来てください。お願いします。お願いします。よろしくお願いします。じゃあ、はい、他になんか大丈夫ですか、アルバムについて。わーってこれはラストみたいな話とかは、特典の話するか。はい、じゃあ、まあそのやっぱりそのアルバム買うとなるとやはり特典とかって気になったりするじゃないですか。そうですね、おまけいいですもんね、本当に。はい、やっぱり自分もこうタワレコで買って白いやつ渡されると、あ、来たこれみたいな感じになるんですけど、はいはい、まあそれがあの僕らもそういうのをつけさせてもらうことになりました。特典付きということで、はい、あのタワレコードさんで、はい、買うとですね、初回特典初回特典にあるんですけど、まあ、未収録音源とか、はい、昔の、音源の再録バージョンとか、特典用に作ったブランニューシットとか、うん、そういうのでかれこれ4曲入ってるのが、もらえちゃったりするんで、こぞって、タワーレコードさんに、買いに行ってもらえると嬉しいです。そして、ディスクユニオンさんで買うとですね、はい、アルバム曲のゆたくんっていう、あの俺らのナイトウォーカーの MV のやつとかもやってくれた子なんですけど、はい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 、あのこのリミックスが4曲つくんで、あ、5曲です、はい、5曲です、5曲です。大盤振る舞いすぎる、20曲入って4曲5曲の得点がつくという、はい、さらにってやつですね、はい、さらに本当初回得点だとブラックスミスラボのステッカーもつくと、ステッカーがつくんで、はい、もうすごいですよ、これ。ですよ、はい、そしてですね、はい、おっと、はい、今、まあ、今決まってる限りでの特典情報しか流せないんですけど、はい、まあそうだね、キャッスルレコーズさんでも特典がつきます。おお、運営の雨横センタービル、はい、あのタワーレコードさんで買うと特典で4曲ついてくるって言ったじゃないですか、はい、あれのうちの1曲変わったバージョンっていうか、それプラスいや、もう裏バージョンとかでいいじゃん。そうだった、うん、俺がソロで出した CD の時に作りすぎちゃった特典のステッカーもつきます。さらにさらにさらに、夜の通販みたいな、さらにみたいな、もうそういう前の大盤振る舞いのことがあります。そういった情報を追っかけるっていうのはやっぱりなんかインフォとかがあったりするんですかね。皆さん全員ツイッターをされているということで、 あとは新しくフェイスブックを、フェイスブックも解説ということで、はい、SNS ですね、はい、ホワイトウッドで検索してください。検索してください、はい、お願いします。じゃあ時間を差し迫ってきたところで、一番佳境中の佳境、はいはい、じゃあこれは、はい、順番にお願いしたいんですが、はい、最後の質問に参りたいと思います。ヒップホップとはということで、
どの順番でいきましょうか。豪華マイクリレーが、はい、もう間髪入れずにポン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 っていく感じでいきますか、はい、じゃあホワイトウッドにとってヒップホップとは、うん、どうぞホワイトウッドにとって、いやもうじゃあもう各人でいいです、はい、どういう順番でいこうか、いつものマイクリレーを、マイク持ってる方後ろで、はい、じゃあユーロードから、はいとヒップホップとはなんだかんだの、癒しですね。このままパパッと流れで終わった後にバーンといきますか、はい、じゃあ拍手で、はい、じゃあゆきいるさん、俺言っちゃっていいですか、言っちゃって、僕にとってヒップホップは、僕という人間を変えてくれたちょっときっかけです、はいかっこいい娯楽です、まあ、娯楽なんですけど、やっぱりこれ通じていろいろ成長できてるんで、まあいろいろあったんですけど、リハビリって感じですかね。人としての病気だったの？病気だった。いろいろ病気だった。確かに。リハビリ。そうね、間違ったリハビリだね。完全に。ちょっと間違った方向に立ち直ったかもね。あ、で僕はヒップホップは恋人みたいなもんです。なんだかんだ離れられないっていう感じなんで、はい、そんな感じです。イエーイ、じゃあヒップホップとはで最後コーナーが閉まりました、はい、はい、ということで、はい、本日のはい、あ、本日のゲストはホワイトウッドさんでした、ということでこのまま座ったままで、はい、はい、次回の告知を、じゃあここで、はい、次回の告知をお願いします。次回のラップの時間は11月15日日曜日、ゲストは10月14日にファーストアルバムライムカメラ、あ、11月14日、10月14日2016年じゃないですよね、2015年、11月、いやにファーストアルバムをリリース、にファーストアルバムをリリースした、はい、はい、ファーストアルバムをリリースしたライムカメラアクションをリリースしたゴルビーさんです、ゴルビーさんです、はい、ゴルビーさん、はい、詳しくはツイッターラップの時間アカウントをご覧ください。ラップの時間アカウント、どうぞラップの時間アカウントご覧ください。はい、はい、今日は告知が TK さんからもあるそうで、あ、はい、いいんですか、どうぞ。じゃあちょっと本当に告知なんですけど、はい、12月23日にアルバム出します、ファーストアルバム、イエーイ、ちょっと画像をどうぞ、超楽しみ、まあそれで、まあそれだけですでも初披露なんじゃない、今日初披露、あ、そうだね、そうだ、あ、ちょっとやばいっす、ね、マイライフに続き本邦初公開やばいやばい、はい、やばいっすね、まあ、だけど今日のゲストはホワイトウッドですからね11月11日ポッキーの日リリースはい、ということです。あとは告知は俺はないですね。あ、それに関してのリリースパーティー等、そういった情報をアット TK だ黒淵ツイッターで発信するんで、よかったらチェックしてください。お願いします。はい。はい、あんまり出しゃばりすぎたらということで、今日もありがとうございました。はい、次回は11月15日ということで、はい、それでは。いいイチゴの日ですね。はい、いいイチゴの日ね。はい、はい、それでは。またお会いしましょう。はい、それでは、はい、さようなら。ありがとうございました。さようなら。さようなら。